インフォメーション。F 南海放送では、南海放送が掲げる愛媛主義のもと、地域社会とのお互いの発展を目指すため、 F 南を活用した地域情報の発信に関する連携協定、パル協定を愛媛県内各自治体や関係団体と結んでいます。そのパル協定を結んだ愛媛県内各市町や関係団体の情報をお伝えしているのがこのコーナーです。今日は今週末5月18日土曜日、19日日曜日に開催される愛媛大学医学祭についてです。ご紹介いただくのはこちらの方々です。お願いします。はい、自己紹介お願いします。はい、愛媛大学医学部4年生で医学祭実行委員の岩本春久です。はい、はい、同じく愛媛大学医学部4年生医学祭実行委員の雪戸彩香です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。スタジオにゆきとうさんと岩本さんに来ていただきました。今回で46回目を迎えました。愛媛大学医学祭について、まずゆきとうさん、はい、ご紹介ください。はい、今年の第46回医学祭のテーマはリアルです。このテーマにはコロナの規制が明けたということで、学生のありのままの姿を表現できる学祭にしたいという思いが込められています。そんなテーマをもとに様々なイベントが今年行われます。はい、実際には今年もね、サークルによるバザーとか野外ステージ、はい、ゲストライブなどなど様々な催しを予定されていると思うんですが、中でもおすすめの企画などあれば教えてください。はい、中でも一番の注目は医学部ならではの医療系の企画です。はい、と愛媛大学医学部、愛媛大学大学院医学系研究科整形外科学講座教授の高尾先生による AI ロボットエクステンディッドリアリティスマホ時代の関節治療という名前で講演をしてもらいます。はい、とあと他にもとゲスト企画としてと、3組のお笑い芸人の方々をお招きしており、はい、とキングオブコント2015優勝のコロコロチキチキペッパーズさんや、と米田2000さん、愛媛県出身の小田上田さんが1時間の笑いライブをしてくださります。はい、本当毎年どんな学祭になるのかなと思って私も情報を見ているんですけれども、今ねご紹介も少しありましたけど、医学祭なので医学部を目指す子どもたちに向けての体験コーナーもあったりするようですが、はい、岩本さん今年はどんなことをされますか？ですね、たくさんありまして。そうですよね、たくさんありますよね。はい、子供向けの企画としては、はい、犬猫ポニーとかふわふわだったり、うん、医者の子供たちがお医者さんになって、ぬいぐるみを診察できるぬいぐるみ病院であったり、はい、子供向けの企画もありまして、うん、他にも、高校生医学科高校生イベントであったり、救急車展示 AED 心肺蘇生講習などさまざまなのがあります。はい、医学部を目指す高校生向けのイベントから小さなお子様に向けてのイベントを予定しているそうです。先ほどお笑いライブの案内もありましたけれども、あちらは事前に応募してチケット買わなくちゃいけない、そんなイベントでしたかね。今一般販売もしておりまして、はい、ローソンチケットのローチケであったり、そうですよね、はい、E プラスの E チケがあります。当日販売のチケットもございますので、ぜひお越しください。はい、まだ購入可能ということです。ここで改めて愛媛大学医学祭の開催日時だったり会場について、ゆきとうさんにアナウンスいただきましょう。はい、愛媛大学医学祭は今週末の5月18日19日に行われます。会場は愛媛大学医学部重信キャンパスです。伊予鉄道愛大医学部南口下車すぐです。はい、ありがとうございます。最後に岩本さん、それからゆきとうさん、医学祭への思いや PR をどうぞ。はい、もう今週いよいよ、18、19日に、医学祭が始まる予定でして、学生たちも今頑張って練習したり、企画のいろいろ準備を頑張ってますので、はい、ぜひ皆さんぜひお越しください。
はい、ありがとうございます。ここまでは愛媛大学医学祭実行委員の岩本春久さんと雪戸彩香さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。毎週月曜から木曜の午後3時からはパルインフォメーションをお届けしています。このコーナーはポッドキャストで配信しています。南海放送ホームページのラジオ、また南海放送アプリの見る聞く、さらに南海放送 YouTube チャンネルから、またアップル、スポティファイ、アマゾン、ラジコのポッドキャストサービスからもお聞きいただけます。番組終了後1時間程度で当日の放送が聞けるようになりますので、ぜひそちらでもお楽しみください。また過去の放送分もすべてアーカイブに残っているので、気になる情報があればチェックしてみてくださいね。明日の放送もぜひお聞きください。